んぼですからな、ね、やってまいりましょう。今回はですね、親分になろう大作戦というサブクエストのクリアに挑戦していただきたいと思います。殺風景やの、これどこだ東京かこれ。東京だったもの、クソほど殺風景や。うん、あ、マップ見えますね。はい、鳥取、鳥取かな、鳥取鳥取。いや、どうだろう、でもちょっと今周り 見回すと、うん、見覚えのある建物とかあったりするのでしょうか。まあ、うん、鳥取でよく見かける連中がいますけどねあ、そしてエンカウントして、はい、おなじみの連中ですね、うんうん、ちょっとじゃあ戦ってみましょうか、はい、戦うか、うん、ね、はい、あ、弱点もう出てるわ。あ、本当だ、はいね、一本手段さん、うん、で、まあ、こちらはもう皆さんご存知かとは思いますけれど、うん、おなじみのプレスタンバトルですね。はい、まあ、弱点つくことで右上ピカピカしとるし、うんうん、ターンが増えとるっていうことですわね。で、まあ、敵も同様なので、そうやられないように注意しようという、まあ、すごく簡単な説明すると弱点つけないやつは雑魚ってことで弱点つけねえようなやつは弱者ってことだこの世界、まあ、そうですね、はい、弱点というかね、そうですね、うんうん、ちょっと敵さんのね弱いところをうまく探していただいて、そうトライすれば必ず見つかるので、うんうん、そう、 BGM の始まり方がいいんですよね今回ね、まあ、毎回ですけどかっこいいよね、スッて、かっこいい、うん、ね、でこちらちなみにあの Y ボタンを押すことで主人公の手から剣を繰り出せると、ね、だから敵に気づかれずに剣を当てると確実に先制、ね、うん、バトルで、うん、攻撃できるということ。まあフィールド上でうまいことタイミング見て攻撃先に当てたら有利に運べるっていうことですわな、うん、意外と硬いな、ね、まだ元気です、重いの方が硬いわ、逆転は一本だから。マーメイドちゃんもう発売前からすごく支持が熱いですよね。いや、だめちゃめちゃ可愛いもんそうですよね、うー、ヒートウェーブ、うん、相手にターンを渡すとは俺としたことが、そうですね、こういうこともありますね、腹立たしいわ、うん、まあまあここはねこんな感じでちょっと準備運動がてら、そうですね、これで本当に歩いていくの楽しみですね、レベルアップ、うん、ステータス振りがある、もしかして手振りがあるっぽいしな、何に振るんですか、梶田さんは何に振るんですか、ステータス、あのね、速度じゃない、そうなんですか、いや、うん、今までの経験上でいくとやっぱ速最優先で上げちゃいたくなるけれども、だからどうなんだろう、シリーズの、うん、そのセオリー踏襲してるかどうかや、あの先行取られるじゃない、はいはい、遅いと、そうなんですよね、私もそれで、うん、シーン3の時散々お前は足が遅いからって言われて、うん、だから確実にこう先制取れるまで速度を上げるっていう癖がついてんだけど、でも今回その殴りゃ先制取れるから、うん、そうなんですよ、となると何に上げるんですか、でもやっぱ速に振る、お速度も、長年の不安は払拭できない、そうですよね、うん、そうです、メガテンですものね、うん、ちなみにこれご覧の皆さんって何に、お、来た来た、あ、魔にあげるとか、あ、でも運の方もいらっしゃる、運に振りたくなるけどね、うん、そうだって運だけは自力で何ともできないから、あ、逃げてる逃げてる逃げてる、ちょっとあいつやっちゃいましょうよ、これ走り方がさ、あ、キーンだ、あられちゃうんだやっぱ思いますよね、うん、あ、チンさんだ、チンさんだ、チンさん、チンさん、チンさんってチンさん以外とも、まあそうか、あ、まあ、誰も仲間にしてないで、チンさん仲間にしよう、え、はい、行くよ、受け止めてね、だって可愛い、え、よっしゃ、いいだろう、受け止めだろう、あ、え、早っ、チンさんちょっとちょろくないですかいや、やっぱチンさんと相性いいから俺、そっか、そうなの、え、
俺が毎日自分のチンさんと話してやめてやめてよやめてよ分かってて振ったくせにいやじゃあ、ね、寝切ったら分かってて振ったくせにあ逃げた。いやいやそんなゲームプレイは求めていなかった。そっか、うん、チンさんってもうちょっと凶暴なイメージあったんですけどね。よしよし、あバイコンさん今うまくお釜掘ったんで、おこれで先行を取れました。おさすがガッといきましたね。あ結構仲間にしてねえなこのデータ。おしていきます、うん、あ近づいてきたバイコンさん。同時ぬ、俺は同時ぬ。あ、カジタさんってやっぱりモテますよね。悪魔にな。悪魔、うん、すごい。なんか普通にだって あちらからもうなんかなびいてきてますもん。人間の食べ物を食べて、うん、おぞましい。おぞましいって言われてる。あ、体浄化して。優しい。優しみ。バイコンさんってそんな感じなんだ。バイコンさんやっぱあの汚れてる人間に優しいから。俺の汚れっぷりだるやもうそんとそこらのレベルじゃないから。だって今ワイプで映ってるカジタさん真っ黒ですもんね。完全に黒よ。あーかわいそう。間違いなく浜聞くもん。うん、そうですね、あそうだね、今回の目的忘れてたんですけど、そうでした、親分になる大作戦ですね。まあこれちょっと戦いつつ、楽勝、気持ちいい。日本だからやっぱ特別強いんかなかもしれないですね、うん、先ほどの感じだと。あトゥルダクさんもいろいろいる ねパーティーも組み替えてもいいな。えこれまた今の画面いっぱいのところがお友達枠なのかな。お友達枠お友達枠というか、またほらお別れしなきゃいけなかったり、まとめてね、ああ合体しないとっていう時が来るじゃないですか。確かに、ね、今のパーティーがあと3枠、うん、あ本当あと3枠しかねえや。ね、あ猫将軍おるやん。おおいいですね、うん、ダイモンドトゥルダクフォルトナ猫将軍。なんかすごい、これ言っていいかわからないけど、うん、コロコロコミックとかに出てきて思ってた俺も。ですよね、すごいコロコロコミックっぽい、うん、かわいい。あ、厄介そうなのおるで、うんうん、射程的に届くかな。連打連打連打、いいですねいいです。あこの人すごいどんどこうるさい人ですよね。確かにこれ気づかれてるともうアウトなん、うん、もう あっちが見てましたものね、うん、こっちを。でも先行取れた、即振っといてよかったか。そっか、じゃあもうあれですね、あの現実の喧嘩と一緒かは分かりませんが、うん、見つかってもこっちからこう、そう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 、あのなんていうかかかれば先に不意打ちかませばこっちのもの、うんうん、弱点をつけない。お父さんバンバンするんですよね。ちょっと話してみたいな、うんうん、ああお、ハイになった、ああハイになっとる、満月近い、満月に近いから、あへー、あー真っ赤要求してくるタイプ。おーこういう時って梶田さんどうされるの。払う払う、おー安い安い、うんうん、MP たっぷりよこしな、うん、別のもんにしろよ。おーおい真っ赤でいかんねか、そこはもう真っ赤でよろしい、あ俺が満たされるぜ。来た来た来た、スムーズに交渉率たっけえなこれ、すごいな梶田さん。悪魔いっぱい、悪魔いっぱい手に入った、うん、いいな、うん、テストプレイとして正しいのか知らんけど。オートカイプ、おこれ便利、うん、ほら今当たったかな、うんうん、先取られたかな。あ見たまも確かに、まあ、気にはなりました ね、うん、ね、まあまた、うん、見たまもしかして出現でや、あれだったのかもしれないのですが、ごめんなさい私もちょっと、だってね、うん、ついてきてたもんね、うん、今2体これ、ブスか、ブス、そうですね、どうやらレアだったようで、うん、レアマジかよ、見かけた時は皆さん逃さずみたいな、シャッター見逃した、ちょっと硬くて面倒だな、うん、あでもこれが使えるわ、あ氷結三六回勝利欲これ、うん、かわいい、うん、かわいいこういう幸うつそうな女の子好きなの。あなんかかわいそうってかわいいですもん、ね、かわいそうってかわいい、うん、そうなんですよね、あの叫び声がすごく辛そうでね、仲間にいる、うん、
あ、マガツキマックスですね。本当だ、マガツキ溜まっとる、うん、でも雑魚戦で使うのもったいないから食べとく。そうですね、もしまたもう少しちょっとね散策しながら、でこのまままあね、だってこれ新システムですよね、うんうん、そう、そうなんです今回。かませかませかませ、この薄い体がいいね。ああ、カセさんやっぱそっち派ですか。それ聞いちゃう？いいんですか聞いて。全部。ああ、そうですね。何でもいい。何でもいい。うん。全部楽しめる。俺のこと好きなら何でもいい。おまあね、もう愛に飢えた男だから。大人の時間なのでね。おお、そうそう。こちらはそうですね、鬼がいる洞窟に進む感じでして、でそこで鬼さんから多分クエストを受注する流れですね今回。はい、出た。いらっしゃいました。はい、出た。鬼さんかわいいな。なんかこれね、うん、ちょっとこだわりポイントなんですよ実はこれ。はい、あ、何何知ってますこれ。え、何ですか。この鬼のこの座りモーションあるでしょ。はい、ここでしか使ってないらしいですよ。え、このモーション、これ本当にここで座らせるためだけのモーション、このためだけに嘘確かに初めて見たけど、すっげえバカですよね。このためだけに、しかもすごい一生懸命ね、こんな開発してっから時間かかるじゃあじっくり汎用で使い回せるモーションじゃなくて、ここだけの、これこのサブクエだけのモーションって、え、これ他でどっかで座ってたりしないんですか。ないらしい、うん、あ、そっか、じゃあ目に焼き付けておかないとね。いや、こだわり強いわ、うん、ね、でも鬼の座り方としては100点満点でしょ、うん、鬼すごく鬼、うん、そっか、鬼さんはこれまで座ってることなかったのか。マッチポンプっすよそれ。お、親分になろう大作戦。はい、で、まあ、近くの悪魔ちょっと持ってこいみたいな。っていうか親分っていうのはもっとちゃんと慕われる行動をしてこそ、あ、しょうがない鬼だ。おおおおお、いましたいました、いろいろバックに出てくれるのいいですね、うん、何もないって。俺の推し、俺の推し、かわいい子いましたね、もーちゃん、うん、もーちゃん顔はちょっと目はやっぱ隠れてるのかな。ちょっと待ってやると思ったけどでもちょっとギリギリ、あー、でもかわいいお尻が見えますね。かわいいお尻だ ね、かわいいな、かわいい、かわいい足だね、ねえ、アンヨが、うん、捕まえて一生部屋で飼っていたい。怖いな、うん、ずっと仲間にして付き連れ歩きたい。あ、でもね、ザコちゃんが今回ね、うん、こんな感じですけど他の子もできる。ザコちゃん全然喋んないけどな、うん、どのタイミングでなんかやってくれるのかな、ね、あ、ひどいね、ひどいことするね、やって、あ、すごいいいなこれ、みんなとお話できるんだ。チャクラドロップ。ああ、ちょっとお兄さん、うん、うん、あいつろくなことしてねえな、うん、あまりこう、そうですね、まあでも彼にはそんな何か事情があったのかもしれないし、劇場版じゃない方のジャイアンだよ普通のいつものね、いつものジャイアンです、いつものジャイアンすぎてただのジャイアンだったっていう、なんか助けてやろうっていうのがちょっとね、あまりこうよろしくないのかも。よろしくないね、うん、どうしよう、うん、親分になろう大作戦がね、うん、やったりやねけ、あ、振り回してる振り回してる、あ俺に助けを求めやがれってすごいな。でも不器用なんですね。まあ戦闘になるよね、間違いなく、うん、でもお兄さんたちって決してこう、うん、悪い人たち、まあ人じゃないんですけど、うん、なんかこう使っちゃう、お、行きますか、マガツキ行きましょう、このためない全攻撃クリティカル、ね、お、
これ絶対気持ちいいぜ、うんうん、いいですね。ハマかな。お兄さんたちって悪い子たちじゃないイメージはあるんですけど、いや割と厄介な敵じゃないですか、シリーズ通して。いきなり暴れまくりかましてくる。いやでも暴れたい時もありますよ。個体差があるのかな、ね、何その鬼用語。いや なんかその新スリーの時ちょっと可愛かったなって思って。新スリーの時でも、新スリーの時も結構厄介だった。まあまあね。ドルミナよっしゃ。寝ちゃった。これもさっきの座りモーションとは確かに少し違う。こういうバカそうなやつ大体睡眠薬ひどい。確かにそうだけど。いいね、うん、これもうターン回んねえんじゃね、鬼に。来るかな、うん、回れるかな、体勢つくかな。よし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 、効くわ。はい、ざま。すごい。あ、ちゃんといびきかいてる。寝ちゃったね。まあまあゆっくりお眠り。うん。お。あ、でもまださすがに硬いですね。いやー、一応サブクエのボスかな、使いとしてはこれ。うんうん、みんなこの連発して効く入るかな。入るな。入りまくるな。本当に効いちゃうんですね。もうウィークだから体勢つかんのかな。全部効いちゃうんだ、うん、これいいな。あ、ハマープラス3使っとけばよかったな、うん、結構削り大変。まだ入る？まだ入る？ああ入らない。さすがにもう一旦また、ね、睡眠取りました。やめろ。おいって、ダメージでっかくね、大丈夫？これは回復持ちがいれば、うん、いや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 、こういう時大体アイテム使わずに取ってあるよ。え、カシタさんはアイテム使わないんですか？俺ほとんど使わないタイプなんですよ。だから、あ、でもあんま持ってねえこのデータ。使いどころかな、味方全体の HP、うん、使いどころだわね。うん、わー気持ちいい。やぶねえ、鬼の一発が超痛え、うん、ちょっとなめっぷしすぎた。やっぱ親分だから。ちょっとなめっぷしすぎた。もう一回入るかな。ドルミナー入るか。あ、入らねえな。しっかり体勢ついたかもしれない。MP がねえから。チャクラドロップ。うん、チャクラドロップしゃぶろう。チャクラドロップ。他のキャラだとダイモンマブちょっと危ないです。可愛いなこのアイテム使う時のモーション。勝てー。まだ半分かよ。そっか、結構かかりますね。まあメガテンらしいっちゃらしい、うん、甘くないですね。いい弾回った。いい、やめろ。あ、いいって、やめろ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 。うちの可愛いマーメイドちゃん、何を晒すね。え、せめてエンジェルからか。回復誰か持ってたっけ？回復って見覚えないんだよな、うん、もっと最初にバフかけとけばよかったかも。とりあえずハンマーで。あー、あったわ。いいかな、祝福。なんかナイス。エンジェル今回全然違うな、やっぱりモーションが面白いっすよね。はい、MP 切れ。MP ね。交代すっか。お。スキルで弱点持っとるやつだから。
ね、アマション、アマション、フォルトゥナ。お時間です、ね、どうしましょう。お時間です。ゲームのプレイにお時間なんてあるの？聞こえなかったっす。はい、うん、全然聞こえないっす。クリアするまで多分俺はコントローラーを離さないと思います。どうしてもと言うんだったら本当に指示が困ってる。どうしてもと言うんだったらもう電源を落とし、え、電源落としますって言われてる。嘘。おい厳しいな、おい、あとちょっとで倒せるやろかい、あと半分、半分だよ、あと半分。半分って思ってた。なんかすごいカンペの指示がねえ。どうしたの、お前勝ち確っしょ、ここまで来たらねえ、うん、いやいやいやって分かったよ。でも俺の勝ちってことでいい、うん、俺の勝ちってことでいいよ。いいです、だってはい、じゃあここまでにしとく。はい、うん、そうですね、まあこんな感じで結構かなりサブクエストもちょっと侮れないと言います。